はい、ちゃんみさです。今日は長女のピアノのレッスン中にお散歩しております。本当は昨日レッスンだったんですけど、長女の現地校の学校の夕方からのイベントでちょっとレッスンが行けなかったんで、でその旨を先生に話すと振り替えでさせてもらえるということで、ありがたく振り替えさせていただきました。発表会がね5月って決まってるんで、長女それに向けて燃えてますね。でもまた発表会までは頑張るからねって2週続けて言われたんですけどね、ふわっとしてた答えで逃げてる感じです。で突然なんですが、ちょっと前に長女に死後の世界のことについて聞かれたことがあって、どうやって答えたらいいの、そんな私も知らんしっていう時期があったんですけど、その時になんかいろいろ調べた話の中で、徳を積んでると、いい行いとかしてるといいことがあるんだよ、生まれ変わるとこんなことがあるみたいだよ、だからいい行いしようねみたいな、そんなこと言ったことがあるんですけど、で最近またなんか新たにおなるほどなって思った説があって、でそれはどんな説かというと、挑戦もう本当に些細なことでも何でも、失敗しても成功しても何でもいいから、いろんなことやったことないことに挑戦する、そしたら死んだ時にその挑戦の数だけポイントがもらえるらしくって、死後の世界ではその人がどれだけのポイントを生前に稼いだかっていうので、今後が決まるというか今後っていう言い方もどうかちょっとよくわかんない正解かどうかわかんないけど、そんなん面白いなと思って、きっと死後の世界でもこの人はどれだけこの肉体を使ってデータ収集してきたかみたいな、そういうことが見られるのかなと思って、ちょっと面白かったんですけど、挑戦するのはいいことやなと思って、長女の学校のアフタースクール、放課後ですねのプログラムで、いろんな習い事というか、ヒップホップのダンスだったりセラミック陶芸だったり、あとスパニッシュだったり空手だったり、テニス、そういったのがプラス1時間でどっかに習い事に送りに行って迎えに行ってってする手間が省ける学校に、ただ、迎えに行くだけで受けれるプログラムがあって、で、前回はちょっと日本にね帰ってたっていうのもあって、全部クラス受けるのもパスしたんですけど、次はちょっとまた入れてみようかなと思って、何が好き、どんなことやってみたいって言いながら、相談しながらクラス取るのを決めてたんですよ。で、それも誰でも入れるわけじゃなくて人数制で早いもん勝ちなんですけど、で、一クラスに対してちゃんと費用もかかるし、でもいい機会いい経験になるし、これも一つの挑戦やろうとさせてあげようって思ってたんですけど、これは長女にとってやけど、最近私にとってあんまり新しいこと始めたりとか挑戦ってあんまりないよなと思って、人にね押し付けてばっかり、良かれと思って子供にはやってるけども、自分にとっての挑戦じゃないしな別にと思って、人にばっかりやれやれ言うてなんか良くないなとか昨日寝る前に思ったりして、で、一つ最近実はやりたかったんよなこれっていうことを思い出して、挑戦ではないのかもしれないけど、やったことなかったことをまた習慣にできたらいいけど、ちょっとやってみたいなと思います。またちょっとそれはね、始めれたタイミングでこんなことしだしましたって、ちょっと報告できたらなと思います。はい、それでは頑張ってる長女のお迎え行ってきます。今日もご視聴ありがとうございました。では今日はこの辺で失礼します。バイバイ。